これいつもあれこっち言いそうなるんですよね。宜野湾ヒルズ通り、宜野湾市急になって行った瞬間に、あ、間違ったってまずなるんですよ。で、あ、そういえばトークテーマってなんだっけ。あ、そっか、超忘れてました。なんかなんだっけ、代表みたいなやつ。あ、そっか、何でしたっけ、あなたの日本代表だ。あなたの日本代表、うん、え、テーマのことめっちゃ忘れてました。どうしよう。そうそうそう、あなたの日本代表。あ、じゃあ5秒前。はい、3。FM ギノワンをお聞きの皆さん、こんにちは。そしてトロピカルビーチにいらっしゃる皆さんもこんにちは。時刻は午後5時を回りました。 79.7MHz FM ギノワン、本日はギノワン市にありますトロピカルビーチより綺麗な海を眺めながらサザンブリーズをお届けします。お相手は FM ギノワンマナミンと、私 FM ギノワンスタッフ、ミキサーを担当しておりますキャンです。よろしくお願いします。はい、自己紹介綺麗な自己紹介が入りましたね。はい、たまにはちょっとパッコつけたいなと思いましたね。はい、今日は新たなパートナーも探さないといけないわけですし。そうなんですよね。そうなんですよね。実は、実は、はい、はい、私今日でサザンブリーズを卒業いたします。なんとあっという間だ。寂しいよ。またまたそんな。あっという間に決まりましたからね。あっという間に決まりましたね。くらい。あっという間すぎるんですよ、いつも。いつも急なんですよ。そうなんですよ。始まるのも私急でしたし。僕もそうでしたよね。はい。はい。でも始めてから早2ヶ月くらいですかね。そうですね。それくらいしか経ってないの。2ヶ月くらいやってきましたけれども。はい、このコンビもやっと安定してきた感がありましたのに。はい。もう終わり。はい。終わってしまうこととなりました。はい、で、まあなぜ終わってしまうかというのは後ほど。はい、お話をしたいと思いますので。ます、しかし冒頭からですね、はい、あの新しいパートナーお探ししてますので、はい、そうなんですよ。この31歳のおじさんキャンとおしゃべりしたい、はい、毎週金曜日ここでおしゃべりしたいという方は、うん、ぜひぜひ FM ギノワンまでお問い合わせいただきたいと思います。はい、今ビーチで遊んでいらっしゃる皆さん、はい、ぜひぜひこの今売店の横にある特設ステージスタジオから放送しておりますので、はい、興味がありましたらぜひ見にいらしてください。キャンさんのパートナーラジオのこのパートナー探しております。はい、個人的な、はい、まあ、特に募集要項とはないんですけど、はいはい、個人的にはですね、あの容姿端麗、はい、あのすごくあの声質のいい方と募集しておりますので、はい、どっちがあれですか、容姿端麗と声、いやー声ですね。割合は声ですか。声ですね、声ですね。やっぱラジオの仕事しますのでね、はい、うん、声にしときましょうか。声にしときましょう。はい、ということでサザンブリーズ毎週投資テーマがございまして、今週のテーマが私の日本代表でしたっけ。そうです、そうです。あなたの日本代表、私の日本代表、はい、ということで、はい、まあ、日本代表にまつわるエトセトラ的な感じで、そうですね、皆さんメッセージの方をどしどし送ってください。はい、メールアドレスが 797@fmginowan.com となっております。はい、また FM ギノワンでは電波の他にもツイキャス、ユーストリーム、そしてサイマル放送でもお楽しみいただけます。パソコンでお聞きの方は FM ギノワンのホームページからリスンラジオで再生をクリック、スマホからは無料アプリリスラジでお聞きください。いろんな方法がありますからね。そうですね、もう全世界へ発信しております。そうです、そうです。はい、ということで、はい、そうですよ、我々も日本代表ですからね。日本代表、はい、インターネットでこうやってね喋って、そうですね、はい、ギノワン FM ギノワン代表、はい、あなた方も日本代表になれるチャンスがありますので、うん、皆さんぜひね、はい、金曜日おしゃべりしたいという方は、はい、お待ちしておりますので、お待ちしております、よろしくお願いいたします。はい、はい、ということで早速最初の1曲お届けしましょうか。はい、いつも私がね、はい、選択してる曲を1曲目にお届けしているんですが、はい、今日はなんとすごくいい天気、はい、こんな日にねビーチで聴いたら最高な曲を用意してきました。あ、いいですね。はい、ぜひお聴きいただきたいと思います。カルビン・ハリスでサマー。はい、ということで、はい、今ですね、はい、
早速ツイキャスの方でおしゃべりできるようにしましたので、そしてタイゴさんありがとうございます。パートナー恋人探しみたいな募集ないよって確かに確かにパートナーっていう時点でパートナーって言ってるのがちょっと怪しいですね。なんて言うんですかね。でもパートナー、パートナーですよね。パートナーですよ。アシスタントですね。アシスタント、パートナーまあでもどちらかというとパートナーじゃないですか。僕もそんなにうまく喋れないんで、アシスタントっていうにはアシスタントというにははい、ちょっと僕があんまり喋れなすぎるっていうじゃあたくさん喋ってくれる人がいい、ね、そうですね。おしゃべり好きな方、ぜひお待ちしておりますのでね、ツイキャスでも募集してます。猫さんがキャンチン嘘はダメだよって、何の嘘ですか。どんな嘘ですか。何の嘘ですか。何の嘘ですか。パーソナリティ募集という名の、はい、恋人探しということなんですかね。いやちゃんとパーソナリティを募集してますんでねその辺嘘はついてませんね。でも今日本当に天気が良くて、はい、ね、本当ですよ。今日もう天気が良すぎてビキニガールがあ、そして初心者さんもはいさーいって来てます。こんにちは。日本代表皆さんどうですかね。日本代表日本代表全然考えてなかった。いや、いろいろありますよ、正確に考えたら、日本が誇る世界シェアナンバーワンっていっぱいありますからね。例えばデジタルカメラのセンサーとか、センサースマホに搭載されているカメラのセンサーがあるんですよ。あ、顔認識とかですか。この後ろのこの、まあ、写真を受け取る機械の方なんですけど、はい、これはスマホについているのはなんとソニーが世界ナンバーワンです。ソニーはやっぱすごいですよね。ソニー一応すごいんですよ。世界的にすごいこといろいろ、あんまり売れなかったりとか問題もあるんですけど、なんとこの半導体っていうかこのカメラのセンサーだけで、あの会社成り立ってるぐらい売れてます。そんなに。そうですよ。だからこそソニーはいろんな開発に挑戦ができるんですよ。失敗してもいいからとりあえず新しいことやってみようみたいな。でそれで、まあ、うまくいけば、そうそうそう、またそれで売れると。あ、ジッパーの YKK とかって。そうですね、ジッパーの YKK もそうです。いろいろあります。そっか、はい、考えたらいろいろありますよね。そうですそうです。代表、自分が日本代表になるとしたら何がなんかありますか。自分が日本代表になるとしたらやっぱりこう見えても陸上短距離のスタートは日本代表レベルだと自負しております陸上記録を、じゃあ、まあ、記録出せなかったんですけどね、100m では、ただこのスタートの反動だけは世界でも一応トップクラスだと僕は思ってますね。上げますね。曲が終わります、はい。さて時刻は午後5時を回っております。 FM ギノワンより本日はトロピカルビーチにのスタジオに移してサザンブリーズをお届けしております。さて今日のテーマは私の日本代表となっております。私の日本代表、はいはい、私のというか、まあ、日本が誇れるものとか日本代表何があるかというところですよね。はい、早速ツイキャスでも初心者さんからジッパーの YKK とかとしております。そうです、ジッパーの YKK も、はい、世界シェアナンバーワンということで日本を代表する有名企業ですからね、はい、そうですよね。こう考えるとやっぱり日本多いですよね。そうです、そうです。いろいろ先ほど曲の時に話してましたけども、はい、ソニー、ソニーのカメラセンサーですね、はい、スマホに搭載されているまあ、CMOS って言われるカメラのセンサーがあるんですけど、CMOS、はい、こちらのセンサーは世界で、はい、ソニーがナンバーワンです。シェアですね。だから iPhone にもソニーのセンサーが使われてます。ああ、そうなんですね。そうです、
実はパーツごとにね、はい、あのスマホって組み立てられてるんで、うん、各部品いろんなメーカーが作ってるんですよ、はい、だそれを組み合わせて作るので、うーん、まあ、このような現象が起こりますね。はい、はい、いいですね。なかなかわからなかったです。そこはそうですね。じゃあ一度ですね、はいはい、私のそうですねコーナー行ってもよろしいでしょうか。久々に、はい、久々にちょっと私のコーナーを行いたいと思います。はい、キャンのこだわり。ということで、ちょっとバタバタしましたけども、はい、バタバタしてましたね、私のこだわりについてお話しするこのコーナー、はい、5度目ぐらいですかね、はい、なかなかね最近はゲストがいたの で、なかなか行う機会がなかったんですけれども、はい、今回はちょっとお伝えしたいなというのがありまして、はい、うん、今日のこだわり、はい、なんと私、キャンはですね、はい、モバイルバッテリーにこだわっております。おー、またマニアックなマニアックなところにちょっと行きましたね、うん、っていうのも私あのガジェットが好きなんで、はい、まあ、いろんな電化製品を持ってるわけです。うん、そういう電化製品、スマホ、タブレット、はい、まあ、DJ のコントローラーだったりね、バッテリーで動くものって結構多いので、はい、それを切らしちゃいけないということ で、 そうです、ね、モバイルバッテリーをこの常に持ち歩いて、はい、電源が落ちないようにするということが大事なんですね、はい、ということでまず1個目、はい、ツイキャスの皆さんにはちょっと見えるかわからないですけど、ね、これぐらい 手のひらサイズのね、このモバイルバッテリー結構長く使ってるんですよ。実はこれですか。5年ぐらい持ってます。おスマホを買い始めた頃に買ったやつなんで、うん、あ、そんなに、はい、一般的な形ってでもこれですよね、この四角い手のひらサイズ。そうですそうです、うんうん、これ一般的なモバイルバッテリー、はい、ただこれ唯一機能がありまして、はい、なんとワイヤレス充電が可能。ワイヤレス、はい、チーという企画がありまして、はい、あのワイヤレスの充電台、あのマットみたいなやつの上にこのモバイルバッテリーを置くと、はい、勝手に充電してくれるという優れものです。なのでスマホに充電するときは、はい、まあ、ケーブルをつなぐんですけど、あ、じゃあこれを、はい、そのバッテリー自体を充電するときは、まあ、ワイヤレス。ワイヤレス。なのであの帰ってきて夜寝るときにポンって置いとくだけで、はい、翌朝には満充電という優れものです。便利ですね。なんですよ。ただしこのモバイルバッテリーね、はい、奥が深い、うん、いろんな製品があるんですよ、うん、実はあの単三電池で充電できるタイプとか、うんうん、いろんなものがあるんですけど、はい、まあ、その場合出力が弱いということで、うん、まあ一番究極はですね、はい、まあ、これです。すごいのがありますよね。はい、皆さん、あのツイキャスの皆さん、これジュース飲む缶じゃないですよ。これすごい、なんか本当にカンカンくらいの、はい、レッドブルとか入ってそうですよね。一瞬なんか水筒かなって思うくらい、はい、円柱のモバイルバッテリーなんですけど、はい、これなんとですね、はい、あのコンセント出力ができるんですよ。60W という電力まで出力できるので、はい、まあ、簡単な扇風機とかはこれで動かせるという優れものでございます。そういうものもできるんですね。そうですそうですそうです。であとはあの中にですね、はい、ちゃんと USB の出力がありまして、スマホとか充電するときに急速充電ができるので、あ、通常の3倍ぐらい速さで、はあ、便利ですね。本当そうです。急速充電、急速充電。だこのモバイルバッテリーを使うことによって、はい、私のこのデジタルライフが満喫できているわけでございます。なるほど。以上今日の私の、はい、こだわりのコーナーです。こだわりのコーナー、たくさん早速あのコメントが来てますよ。ありがとうございます。初心者さんからはキャンさんのこだわりということでクラッカーいただきました、ツイキャスで。ありがとうございます。はい、そしてまた初心者さん、非常用発電機とか放送局って完備なのかなってことなんですけど、どうなんですかね。一応発電機はそうですね、はい、ありますんで、うん、 FM 技能案の方にも、はい、これを完備してないと放送って途切れちゃいますから、うん、まあ、そうですね、そうならないように必ずあると思います、はい、どの放送局にもですね、うんうんうん、病院と一緒ですよ、はい、電源がないと困るところですからね、うん、そうですね、はい、やっぱりシュプリームさんからも来てますけど、そのバッテリーで、はい、GoDJ を動かしてるんだよねって。その通りでございます。まあ、でも GoDJ 自体はバッテリーが入っておりますので、はい、うん、それに付属する大体まあ、例えばエフェクターとかですね、はい、そういった機械を動かすために購入しました。うん、どこでも最高の DJ パフォーマンスができます、はい、ということで、はい、僕のコーナー以上なので、はい、一旦 CM に行きたいと思います、はい、
では皆さん CM をお聞きください。ちょっと確認しようね。はい、さあ皆さん、今日のテーマは日本代表です。昨日試合もありましたけど、しきなさんからリクエスト来た。あ、電話なるほど、なんかあれかなと思いました、お客さんから。だからあのちゃんとあれもうあの募集来たのかなるほど、曲のリクエストですね。だったそうですすごい、このこだわりに関するツイキャスのコメントがたくさん来てますよ。 ありがとうございますちょっと待ってください、はい、次の準備までちょっと終わらせていきたいので、はい、どうぞどうぞ。ビール入れとけば充電するやつだよねアニメ自体が日本代表とかもありますね。確かにそうですよね。世界最長寿アニメとして、サザエさん、確かに、うん、はい、じゃあ CM 終わります。はい、さあ時刻は午後5時16分を回っております。サザンブリーズお届けしております。まずツイキャスをたくさんコメントが来ているので拾っていきましょうか。はい、お願いいたします。はい、先ほどの、こだわりに関するキャンさんのコーナーありましたけど、はい、それに関するコメントもたくさん来てまして、ありがとうございます、はい、皆さん、はい、そして、別のところをちょっと触れようと思うんですけど、はいはいはいあれ、ストリームさんが、はい、パソコン固まったけですね、スプリームさんから、はい、自分にとってアニメの日本代表はサザエさん、そして世界最長寿アニメとしてギネス登録もされているよねということで、まさに日本代表ですね。サザエさんいいですよね。なんかあの昔なちょっと懐かしい家庭みたいな感じの、はい、あのほのぼのとした雰囲気ってやっぱりいいですね、はい、あのとちびまる子ちゃんとか、ちびまる子ちゃん、あの時間帯いいですよね。そうですね、癒されますよね。で長年見ているんで馴染みがありますから、やはり幼少にも戻れるし、はい、で今の課題とかにも向き合えるし、なんかいいですよね。面白いですよね、はい、しかも話題が結構もう通じるじゃないですか。そうです、そうです。お母さん世代とかで、自分たち世代、そしてその下の世代とか、みんなで共通で喋れる世代を問わずありますね。そっか、で初心者さんがアニメ自体が日本代表ですねって追加で来てますね。まさにその通りだと思いますね。今アニメ文化すごくないですか。アニメ文化というか、なんかもういろんなアニメも出てきてますし、はい、私の友達がめっちゃアニメ好きなんですけど、もう私がわからないようないろんな種類のものもあれば、でもこの外人の方とかもコスプレしたりとか、すごいじゃないですか。はい、かもす本当にもう今ブームが来てるんだなと思って。今回のワールドカップですね、はい、あの日本代表戦っておりますが、はい、ロシア、現地のロシアのコスプレイヤーの皆さんがなんと応援に駆けつけてくれてるそうですよ。すごいですね。それぐらい日本の文化としてやはり世界に認められてるということですね。じゃあもう日本イコールアニメみたいなところがあるんですかね。フランスとかにも人気ですからね、はい、そして人生送りバントさんから、キャンさん、はい、こんにちは、トイストーリーご出演おめでとうございましたってトイストーリーあ、多分このテーマのハットじゃないですか。これのことですか、うん、ありがとうございます。今日は、まさになんか冒険に出そうな
帽子をかぶってますけど。でも、はい、僕的にはもう一人の方の方のモノマネの方が得意ですよ、どちらかというと。もう一人、ああ。無限の彼方、さあ行くぞそっちにもどちらかというとなりたかった系ですか。なりたかった系ですかね。じゃあまさかのまさかのトイストーリーにウッディの方に、ウッディの方に、はい、あ、名前出しちゃダメだ、ダメだ、ダメだ、某、あ、でもあれディズニーじゃないですよね。多分、あ、ディズニーじゃないですかあれ。あ、ディズニーでしょ。あ、ディズニーとピクサーみたいな感じですかね。はい、あ、そう、ピクサーなんで、うん、はい、うん、難しいところですね。難しいところですね。あ、名前出しちゃったよ、はい、もうどっちも結局。まあ、あれも世界的にというか、まあ有名ですね。日本代表ではないですけど、もはやもう、そうですね。世界に誇るくらいの大規模な似てるしって。ありがとうございます。見ておくりばんてさん、そして初心者さんからはカウボーイハットかっこいいって来てますよ。いいですね、った調子が今日は褒められまくってますねこんなに褒められて、はい、こんなに褒められていいのかなっていうちょっとドキドキ感があるんですけど、はい、おかげで今ちょっと操作を間違えましたちょっと浮かれてしまったちょっと浮かれてしまいましたね。はい、はい、うーん、そして大塚健二さんからやっぱあれですね、昨日が日本代表っていうのもあって話題が盛り上がってますけど、はい、はい、大塚健二さん、コミュニティラジオ業界なら FM 宜野湾に決まってるじゃないですか、スリスリって。ありがとうございます。よいしょがうまいですね。もうまさにうーん、もうだからデレデレしちゃうんですよ僕たちはもうはい、それでデレデレして、はい、機械操作と話も止まる、話をちょっと忘れてしまうというはい、ありがとうございます。いろいろコメントもいただいておりますが、はい、はい、メールも来ておりますね。あ、メールの方、はい、ちょっと確認しましょうね、はい、こちらの方で、はい、うん、今そうですね、こちらですね、はい、進撃のめいちゃんさんからの、はい、ありがとうございます。さあ開け、開きました、開けごま、今読み込み、あ、来ました、はい、来ました、お、はい、あ、はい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 、こう、はいはい、その内容ですね。おお、はい、ありがとうございます。あの、今日もリクエストいただいてますが、はい、僕の持ってる曲があるようなので、はい、後ほどお楽しみにしててください。はい、はい、マナミン&キャンさん、こんにちは。こんにちは。台風接近前最後の晴れ間ですね。台風できましたからね、はい、台風できましたね、まさか。そうなんですよ、びっくりしました。多分ビーチも明日からはおそらく遊泳できなくなるんですかね、はい、ちょっと近づいてくると残念です。はい、急な発表でびっくりしました。サザンブリーズ卒業、はい、そうなんですマナミンの卒業ですね、はいはい、なぜ卒業なのか教えてくださいね、はい、後ほど後ほどでは、はい、〇〇代表、〇〇代表で思い出すのは、うん、やはり昨日の日本代表の試合ですよね。まあまあいろいろと言いたいことはありますが、日本代表が決勝トーナメントに行くことは嬉しいですよね。そうですね、もうそこを喜ぶしかないですね、はい、そうですそうです。で、来週月曜日というよりも、火曜日、はい、勝つように祈りたいですね、うん、では楽しく聞かせていただきます。はい、ありがとうございます。ありがとうございます、はい、めちゃさんいつもありがとうございますね。うん、曲のリクエストも、はい、ありがとうございます。やっぱ昨日の試合は私も昨日ちゃんと見たんですけど、ようやくちゃんと、はい、なんかちょっと心残りしちゃう内容でしたね。そうですね、うん、まあでも逆に言えば、はい、あ、日本がこんなことができるレベルまで来たのかと、うん、そういう方法もあるのかと。そうですね、あ、もう今まではもうがむしゃらにやるしかなかったんですよ、うん、要は、うん、最後の最後まで、はい、でもそうしなくても決勝トーナメント進出が選択できるというレベルまで到達しているっていう逆の見方もありますからね、はい、うん、そういう意味ではやはりなかなかいい、ね、面白い試合だったなとは思います。新しい形というか、はい、うん、ありましたね、まあ、あれはですね、はい、まあ、選手たちも不本意だと思うんで、うん、もう監督が、まあ、責任は全部私にあると言っておりますから、はい、うん、まあ、させてしまったっていう思いも強いでしょう、はいはい、ただね、日本代表、はい、次は赤い悪魔、赤い悪魔、ベルギーとの対戦です。あ、ベルギーなんですね。ベルギーは今回の優勝候補とも言われておりますんでね、うん、うん、はい、もしかしたらちょっと頑張らないといけない、もしかしたらここで番狂わせもあるかもしれない、はい、うん、その際ですね、はい、やはり非常に世界をまた驚かせるチャンスになりますので、はい、次の試合死に物狂いで頑張ってほしいですね。頑張ってほしいですね、日本代表、はい、頑張れキャンさんの心の声が
出ましたが、はい、はい、さてツイキャスで今日なんかいろいろ新しい方来てまして、初見さんもいらっしゃってます、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ですね、さっき下の方にのっちょむさんって、私初めてなんですけど、のっちょむさん昨日ぶりです。あ、昨日お世話になった気がしますってコメントが。そうなんです、のっちょむさん来ております。昨日ですね、そら豆ラジオにも来ていただいて、うん、あ、そうなんですね、はい、ははあ、なのでお世話になりましたってことだったんですね。ありがとうございます、うんうんうん、私はキャンでございます、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。私はマナミンです。今日で卒業しますが、まあ、他のラジオでも出演しますからね、はい、まあまあ後ほどそこもご案内していただいてね、ぜひぜひよろしくお願いします。よろしくお願いいたします、はい、さあどうしましょうじゃあ次は、はい、めいちゃんさんからのリクエストいっちゃいましょうかね、はい、ちょっとあの準備しますので、はい、一度つなぎをお願いいたします。はい、さて、あ、コメントありがとうございます。初心者さんから、沖縄のサンゴ礁も世界に誇れる美しさですね。カリブ海で潜りましたが、石垣や西表の方が綺麗でしたということで、確かに沖縄も結構誇れるものありますよね。あの宮古島のサンゴ礁は本当にあの世界でも有数らしいです。なので日本の方からしたら、はい、グレートバリアリーフとか憧れあるじゃないですか、はい、あのオーストラリア、うんうん、向こうにあの、はい、なんと行った沖縄の人が怒られたそうです、はい、何言ってんだ、宮古島の方がすげえわっつってこっちじゃないよ、こっちじゃねえよお前ら 何しに来てんだよ、へ、地元にいいのあるんじゃねえかって怒られたそうですよ、うん、へ、そうなんですね、はい、宮古島もでもまあ海きれいですもんね。そうですね、一回行ったことあるんですけど、宮古島を自分も一度行ったんですけど、なんと10時間があったのが夜だけと、はい、あ、なんも見えねえ、なんも見えねえ、サンゴ礁どころの話じゃないですね本当にそうですよもうということで、はい、進撃のめいちゃんさんからのリクエストソング、はい、僕のライブラリーの中にありましたので、はい、こちら放送したいと思います、はい、ハードウェルで、おっとっと、失礼しました。ハードウェルで、There are you。今日手元が遠くて、なかなかあれなんですよね。ミスしがちなんですよね。ガンみたいな。画面が見えない。あ、人生送りバントさんもサザンは初見なんですね。あ、そうなんですね。いつも多分他の番組で見てるから、もうてっきりついつい、はい、飛ばしてしまいました。でも送りバントさん、僕のサザン担当してた時は見てましたよね、多分。木曜日の時は、うん、そうなんですね。この金曜日は、ね、金曜日が初めてなんですかね。ありがとうございます。さっき錦の、ま、錦野さん、はい、もうだいぶちょっと遡っちゃったんですけど、あ、そうですね、錦野さんも、うん、私は初めてかもしれないです。近頃よく来られてますね。あ、そうなんですね。ありがとうございます。ありがとうございます。サザンブリーズはビーチから放送することが多いんですけど、はい、今日もすごい絶好の海水浴日和で、すごい晴れてますね。しかしもう一度パートナー募集しましょうかね改めて、改めて、うん、そうですねその前に一応これも今で終わらしちゃいましょうかね、はい、どのタイミングで、あ、タイゴさん、日本代表の調味料はわさび。確かにわさびとかも有名だけど、あれですよね、あ、考えてみればそっか日本だみたいな、うん、わさび、醤油とかもです、ソイソース、醤油も日本だけです、うん、今じゃあもう世界で調味料として広まってますけど、うん、ね、まさに日本代表ですよね。ソイソース、大塚健二さん、いいとこついてきますね家電で実はですね、今そういう家電もあるんですよ。あるんですか。実はそういう家電もあるんですよ。家電になる、家電になるんですけど、うん、こう